スキーじゃなくてスノボに乗ったってことわしはスノボ。お前、ムカつくな、お前、スノボ。まともにお前、スキーもできなくせにスノボに手出した口やろ。いや、なんだお前、なんだお前、スキー行ってからさ、お前なんか、勘に触るわ、なんか、ムカつくな。お前、絶対、絶対、スキー、スキーすらままならんのに、きたりお前、スノボに乗って行ったよ。お前、あれあれやからな。下げた、下げた、待てよ。何よ もしかしてスキーできひんのにスノボしようと思ってた口もしかしていや俺は俺もできひんの違うよ俺まず謙虚なやつ違うよやったことないもん俺ないもんスキーが滑れるようになってからスノボに乗ろうっていうふうに思って段階をちゃんとしようとしてるから前が顔に触るって話です田ちょっとだけ滑れないこともないけどちょっと スキで悔しいいやいやいや、お前ちゃんとスキーで滑れてから、ちゃんとスノボに乗りなさいよ。もう次からお前一生乗んなよ。はい。一生めっちゃ厳しい。よ。っちゃんノちゃんと難しいよ。ちゃんと段階不満なダメですって僕は言ってるんです。インストラクターの人もしインストラクターの人なんじゃないこの人。